ネットの自殺サイトで知り合った三人が車の中で死んじまった難病と戦いながら精一杯生きようとしている子供がいる。生きてりゃ何かいいことあるさ。生きてりゃ必ず何かいいことあるさ。リストラ不況金まみれの政治やバカを見るのは正直者ですか。首相小泉さん、あんたどう思います？生まれた時代が悪かったんですか？生きてりゃ何かいいことあるさ。生きてりゃ必ず何かいいことあるさ。長い夜に朝が来るように寒い冬は必ず春になる。生きてりゃ何かいいことあるさ。生きてりゃ必ず何かいいことあるさ。死んで勲章をもらうより生きてバカだと言われた方がいい。死んで勲章をもらうより生きてバカだと言われた方がいい。生きてりゃ何かいいことあるさ。生きてりゃ必ず何かいいことあるさ。生きてりゃ何かいいことあるさ。生きてりゃ必ず何かいいことあるさ。生きてりゃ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 何かいいことあるさ。